では第20代、BJW にてタッグ、それから WW のタッグ王座も獲得しております。無敵の、佐々木隆源太郎赤レンジャーズが帰ってきたということをお伝えいたします。それではこれより行われる試合はスリーカウントフォールなし、関節技並びに締め技のみのギブアップ勝ちの完全決着ルールとなります。本日のメインイベント、キングオブフリーダムワールドチャンピオンシップ、初めに会うコーナーより挑戦者進むゆうや入場。24時間プロレス、プロレスリングフリーダムスの最後の試合はシングルのチャンピオンシップでございます。キングオブフリーダムワールドチャンピオンシップ第4代王者武田正史に進む優也がチャレンジいたします。先ほどコールされました通り、完全決着ルールということでございまして、スリーカウントフォールは認められないということでございまして、 KO ギブアップのみの、勝敗ということになります。勝敗を決するということになります。スリーカウントを取るための丸め込み技、あるいは何かしら技をかけてフォールに行ってもそれは認められない形になります。先に入場決まりました、チャレンジャー進むゆうや。続いて赤コーナーよりチャンピオン武田まさし入場。あー、聞きたかったのに、うわー、マキシマムが聞こえない。というわけでございまして、第4代王者4度目の、防衛に臨みます武田まさし。イントロだけ聞かされるとより残念さが、増しますね。昨年12月25日後楽園ホールにて葛西潤からこのベルトを奪取いたしました武田正史です。これまで3度の防衛に成功、キングオブフリーダムスワールド、チャンピオンシップ、初代佐々木隆、第2代日野裕二、第3代葛西潤、そして第4代この武田正史、世の中でこの4人しかこのベルトは巻いておりません。5人目の男になるか進むようや、それともそれを許さぬか武田正史。それでは選手権試合に先立ちまして、チャンピオン武田正史選手よりチャンピオンベルトの返還並びに写真撮影を行います。両選手リング中央へお願いいたします。メインイベント、キングオブフリーダムワールドチャンピオンシップオンリーギブアップマッチ、60分一本勝負でございます。青コーナー挑戦者170センチ、76キロ、進むゆうや。チャレンジャー最高峰に挑みます、進むゆうや。青コーナーチャンピオン176センチ、95キロ、武田まさ。4度目の防衛なるか、武田正史がコールされました。全く別の道を歩んできた2人がフリーダムスのリングで開口いたしました。白のバンテージと黒の手袋が握手を交わしました。フリーダムスメインイベントタイトルマッチ、武田正史は高校時代レスリング部でも鳴らし、その後 U-FILE キャンプでスタジオを積み重ねました。現在は第4プロレスを中心に第4プロレス、そしてフリーダムスでデスマッチを、激しいデスマッチを行っておりますが、この試合に関してはデスマッチルールではございません。デスとディープなどの総合格闘技にも出場したことがあります。それに対し進むゆうや、こちらは岡山県出身、広島市福山にある
あの中島半蔵が主催するレッスルゲートでプロデビューを果たしました。その後2013年5月2日にフリーダムスに入団。今年の3月からアルファベット進むから本名の進む優也に改名しリングに上がっております。まだベルトは巻いたことがございません。同じくレッスルゲート出身者であり現在レッスルワンで活躍する吉岡誠希、実績的にはこの吉岡の方が先を言っております。それを意識しないはずがございません。このとこ、ここあたりでこのフリーダムスの、自分が所属する団体であるフリーダムスの最高峰のベルトが欲しいところ。しかし相手はつわもの武田。この武田の切り崩すことができるか。ルールはポール勝ちはございません。Bポールはありません。相手からギブアップあるいは KO を奪うしかありません。 KO を奪うなら打撃、ギブアップを奪うなら関節技。果たしてツブはどちらをチョイスするのか。ヒールホールド、これを逃れたツブエスケープです。おお、そのまま落ちてしまう、落ちてしまう、落ちる落ちる落ちる。バーブレフリーが入るが落ちてしまいました。どちらも譲りません。ブレイクがかかったんですがどちらも 先に離れようとしませんでした。ジャスマッチの行われないタイトルマッチです。場外をしても打撃で優位に立ちました。レッドマネー記録を上げてください。エボーバット、ルーレットラリアットやエルボー、これがパーサで鉄柱に打ち付けられました。右肘すかさず進むが蹴りから、そして椅子を使っての攻撃です。椅子による猛攻を加えます。リストを取ってどうやら右肘に狙いを忍む。またしても鉄柱に右肘を打ち付けました。進む優也、チャンピオンに対し一点集中攻撃、ひとたび弱みを見せたらそこを集中的に狙う、これがプロレスのセオリー。初体感になるか進む。打撃でも行きます。この打撃を有効に生かして武田の右肘にどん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 ダメージを与えていきます。進む優也、これもカウンターのアームドラッグ、そして右腕を決めます。腕を固めるスムヨヤ、急ぐ必要ありません。じっくりと、時間はあります、時間はいくらでもあります。24時間プロレス、焦らずじっくりと確実にダメージを相手に与えることが勝利への一番の近道です。タイトルマッチ、60分一本勝負で行われます。プロレスリングフリーダムスのメインイベント、キングオブフリーダムワールドチャンピオンシップ、チャンピオンである武田がロープに逃げました。右腕を攻められる、こうなるとあまりにも右腕を攻められると後半投げ技が出せなくなります。まあ、出せたとしても威力としては半減、グリップがうまく逃げれなくなります。 DDT、 5分経過。武田の大きな武器の一つである投げ技を封印するつもりか。進む優也、コーナー最上段登ったが武田がハズカンバック。さあ、花道の奥では進むのライバルである正岡大輔がこの試合を見つめております。正岡もどこかのタイミングでこのチャレンジャーに名乗りを上げるつもりなのか。
同じフリーダムスの若手である主将が自分より先に来るかもしれない。いても立ってもいられないでしょう。ぶら下がり式腕十字、思わず正岡が前に出てきましたね。そして反対側のセコンドにはあれは木本がいます。そして笠井もいます。おっと、これで今ので武田が流血しましたね。今のぶら下がり腕十字で流血いたしました。その前からすでに流血したでしょうか。これは、5日前のダニオプレス両国大会でおびただしい流血をしまして、多分その時の傷口からでしょうね。これはね、カッターボード、カミソリボードを使ったんですけど、そのアピールするために自分で、カミソリボードのカミソリで額を切ったんですよね、武田正史。それで大流血になったという。まだまださすがにカミソリので負った傷ってなかなか塞がらないんです。デスマッチルールなんないんですが、デスマッチ同様流血に追い込まれました武田正史。カミソリは本当にスパッといったら本当になかなか5日経っても傷口や。しかしこれはチャレンジャーの進みとってチャンス、右ミドルを連発しましたが、それをキャッチしてのアキレス腱固め、さらに逃げようとする進むに下から膝十字固め、膝十字固めといったら、さあこれはアンクルに持っていくか。いや、膝十字固め、今のところ膝十字固めです、武田正史。さあ膝十字固めに絶叫する、エスケープに成功。レスリングの下地があり、ユーファイルキャンプでこういった総合の技、これも体得しました。現在はデスマッチファイターと鳴らす武田正史ですが、そのバックマンはまるで真逆です。高校時代のレスリングの後輩にはあの一度プロレスの藤田ジュニア隼人がおります。さあ、武田狂っちゃい狂っちゃいという女性からの声が届いております。人間が狂うことを求める、そういった空間です。自由空間プロレスリングフリーダム、狂わなければ勝てない、いかに狂えるか。さあその声が耳に届いてるか。流血しながら相手を攻めております、武田正史。これは足を畳んでのステップオーバートーホールド。さあ足をやられてる、体重をかけられてるのでなかなか動けない、進む、ロープはまだ遠いです。さらに腕も持つ、腕も取るぞ。足と腕を同時に、さあギブアップを狙うが、10分経過、目柄バラバラバを何とか脱出することに成功しました、スムユーヤ。距離を取った武田が脱出する。2位、硬い2位を、これも当たりどこによってはバッキングにより進む流血に追い込まれるぞ、エクスプロイダー。
ホールに行きますか。もちろんこれは認められません。つい思わずいつもの流れ、いつもの癖でホール行ってしまいましたが、ルール上認められません。おっと、ケレーションキャッチしたアンクルホールド。ここでアンクルホールド得意技が出た。そこからおーハーフトゥーソースープレックス。膝が飛んで巻きました。ランニングに、おー、しかしこれをうれしい十字固めで切り返しました。おっと、タップ仕掛けてるぞ。このまま手を開いてキャンパスを配ったらタップと見なされてしまいます。危ないところでした。武田正史、さらに逃げようとしている武田に裏十字固めに移行しました。進む雄也、さあ進む。これにかけていたか、うれしい十字固め、さらにひっくり返して、これは成長、腕しぎ十字固めです。裏十字から再び腕しぎ十字固めに必死に左足をサードロープに伸ばしました。命拾いしてました、チャンピオンの武田正史。さあ関節技、グラウンドが中心となる試合の攻防で視界が奪われるこの流血、ハンデにならないはずがありません。ロープとの距離感がつかめない、相手の動きが見えづらい。デスマッチでしたら血を流すことによって火がつくことがありますが、このルール上は流血がデメリットになるだけメリットにはなりません。スリーパーホールド、2度目に腕が垂れた、3度垂れたらおしまいです。武田、おっとっとっと、危なかった。強引にスリーパーをかけられたままスタンドに戻ろうとする武田、どうする。ホップして、なんだこれは、なんだ、ホップしてそのまま垂直に進む。いやー、あんな返し方があったのか、スリーパーホールド。近藤修二の首投げとも違います。投げたのでありません、真っ逆さまにパイルドライバーのように叩きつけました。とっさに出た技でしょう、武田正史、それほど追い込まれてる証拠です。流血が響いてる。武田の目に進むが見えているか。しかし流血しながらのファイトは日頃のデスマッチの中で経験済み、スタンドに戻れば通常のデスマッチとシチュエーションと同じだ。スーパーキック、トラスキック、ワーパー、いや、パンチストレート。2、自分の体の硬いところをどんどん進むにぶつけていきます。おーっと、フランケンシュタイナー、そこから腕十字、フランケンでスリーカウントなので腕十字、しかしアンクル、腕引き十字に来たところ、アンクルホールドが決まってる、もがいて苦しんで、いやー、しかしこれはタップだ、これだけ決められたら、これはタップせざるを得ない、完璧に決まった、武田正史のアンクルホールド。いや、見事なアンクルでした。腕十字に来たところを切り返してのアンクルホールド。見ましたか皆さん、あのひねり具合。絶対に逃れられないとアンクルホールドを決めました。さすがに武田正史、デスマッチだけではありません。それを証明したタイトルマッチでした。防衛に成功。4度目の防衛。まあこれは大日本プロレスで、デスマッチがね、まだ今ほど精度が、高くなかった頃に、当時メンズクラブを率いておりましたメンズ帝王が、レスリングができてこそのデスマッチなんだよというのを当時大日本プロレスの選手たち、山川、ダブル X、それから本間智明に教えました。それが脈々と流れて現在の大日本プロレスのデスマッチにつながっているわけでございますが、その大日本でもデスマッチをしている武田正史ならではの、まさにメンズ帝王の教えを体現したような、直接教わっておりませんですが、俺のことは全然楽勝だと思ってたけど、
ちゃんと練習してというか、格闘技やってんじゃん。いやいや、笑うとこじゃないよ。俺は、シュナがすげえと思った。俺は、こうやって、格闘技、こういうことやってる。デスマッチもやってる。いや、世間には、デスマッチだけ。あいつは、葛西潤のコピーだ。そんなこと言われてるけど、俺は、違う。少しでも UWF、 少しでも田村清、勝ってねえけど、あんま好きじゃねえけど、そういう魂が入ってんだよ。今日はそのほんの一部見せただけ。でもめっちゃ楽しかった。だからまたこのビルトを守って一周したときに、お前と交流試合でリマッチやろうぜ。やりますんで、その時はお付き合いよろしくお願いします。ということで、なんかわかんないけど、何も使ってないのに血だらけになってて、僕としてはすごく気持ちがいい朝なのか夜中を迎えたところですが、腕が痛いのでさっさと締めます。楽しかったですか？24時間とか言わねえよ。次は48時間耐久なんかテストとか やりてえよ。だからお前ら布団持参ってこいよ。ってことで、次の VKF さん、また引き続きあるんで、みんな楽しんでいってください。今日はありがとうございました。24時間プロレス、フリーダムスの会を締めたのはこの、シングルチャンピオン武田正史。まあこれは、確か24時間プロレスの中では初の流血戦になりますよね。この前までなかったですよね。第1回大会にして早くも流血者が出てしまった、24時間プロレスでございますけども、いつものように威勢のいいマイクで最後を締めました。武田正史です。